はい、お願いします。お願いします。軽量 NA 最高って言ってた一番最強スペックが来たんじゃないかなっていうほぼバイクロータスのこれはエリーゼのシリーズ1 111S っていうのがベースなんですけど、まあもうエンジン乗せ替えちゃってるんでこっちの方があれなんですよ、可変バルタイがついてたりするんですよね、あ、本当は。はいそうですね。だけど今エンジンはそれも捨てちゃって K20A にK20A 腰下 FD2 のヘッド K20A で生で見ないと分かんないと思うんですけど超ちっちゃいですね。ちっちゃいです。横幅全幅どれぐらいでしたっけこれが。幅が1703。ちっちゃ。だって今の1700の車って何があるって言われたらほぼないんじゃないですか、ね、ほぼないですね多分ね。ミニなんて1840とかありますからね。今の方のスイフトよりもちっちゃい。そうですよね。あれでも175060ぐらいはありそうですもんね、はい、でこれなんかイメージ的に言うとそのエリーゼとエキシージの住み分けみたいなのが素人目からするとあんまり知らなくて、さっきいろいろお話いただいたんですけど、はい、S1 は結構なんか特殊なんですよね最初。そうですね。 S1 のエキシージがもともとそのモータースポーツエリーゼっていうワンメイク用のレーシングカーがあって、はい、そのデザインが良くて皆さんが一般に販売してくれないかっていう要望に応えて作られたのが S1 のエキシージっていう車があって、それのロードカーバージョンがまあエキシージっていう立ち位置なんですけど、はい、まあ2世代目とはちょっとだいぶ歴史が違うというか立ち位置が違うので、見た目は似てるんですけど結構中身のエンジンも仕様が違ったりとか全然違うんですよね、はい、確かね。ローバーの K シリーズってエンジンが乗ってるんですけど、はい、それがまあハイカムになってて、4スロがついてたりとかして結構リアの荷室もなくなってはいはい、はい、結構特殊なモデルです。でもこれはもうまあもともとベースもエンジン変わっちゃってるんで何とも言えないんですけどベースこれ5速ですか？5速です。あ、じゃあもうそれも6速化されてるんで、はい、相当気持ちよさそうだなっていうのと、でこれあとやっぱフロントカウル飛び石つらいっすねこれどうしても私が購入した時からもうこの状態だったんで、やっぱ距離走ると FRP どうしても飛び石で傷ついちゃうんじゃないかなって。これボディ自体はほぼアルミとあれですかね、 FRP ですもんね。だからここをぶつけてじゃあ直せませんぐらいになっちゃったらこれ一式。そうですね、まあ、フロントのもう一体で。やべえ高そうで、もうこのヘッドライトがちょっと可愛い。純正ではないですかね、もしかして。はい、多分近おじさんの動画に出られてた白の NA ロードスターの方がつけてたライトと同じなんじゃないかなって。買った時からついてたものなので詳しくは分からないんですけど、こっちの方が全然明るそうですね。明るいもともとついてるのが暗くて皆さん困ってるので。ですよね。まあそれで対策されてるのか。あとこれなんか前にポリカみたいなこのカバーがついてるんですね。多分 111S はもともとついてなかったと思うんですけど、はい、結構皆さんそのエクシージとかになるとこの、まあこれがついてるんで、皆さんその真似してっていうか、まあ空力の問題もあって多分つけてるんじゃないかな。いやでもやっぱ初代いいですね。この小ささとなんかこのシンプルさが、変に空力パーツがそんなないじゃないですか。まだシンプルで可愛いなと思って。可愛いですね。でこの辺とかもしれっとカナード形状になってたりとかねまあある程度空力も考えれて、でこのラジエーター、はい、下から上に下から入ってすごいな。でもこの辺はシリーズ2も結構似てますね。そうですね、似てますね。この辺もまあ割っちゃったら超高そうだし、一応フロントはちょっと開くようになってて。開くんですか？これ開けられます？開けます。萌え萌えポイントですね。あ、そっちあ、そっちあんまり特に中はあんまり入ってないんですけど、あ、そっちなんだ。へえ、かっこよ。完全に FRP ですね、もうこれは。でフロントにバッテリーがあって、あ、本当だ。ちょっと見えないんですけど下の方に入ってて、なんかタイヤパンク修理キットこれっていうね元からついてるものなのかちょっと分かんないんですけど、でもなんかついてそうですよね、はい、なんか年季を感じる、もう使えるのかちょっと分かんないんですけど、すごいな。もうやっぱ手作り感ありますもんねでこのフェンダーも一体型になっててワイド化するんだったらもういろいろ大変そうだなっていう。そうですね、このままだとあんまり太いタイヤ履けなくて。いやーそうですよね。これ今 7HRS だし結構太いんじゃないですかこれ。これ今195。195なんだ。これでも結構キャンバーつけていっぱいいっぱいなんで、もう結構割れてて。いやそうですね、これ厳しいですね、だいぶね。上の黒いあれも割れてるのを隠してるために前のオーナーさんがつけたみたいなんで、結構もうバリバリで。ホイールかっこいいですね。かっこいいです。スピードラインお気に入りです。いいですねこれなんかマグらしい。あ、マグなんですかこれ、はい、調べても出てこなくて、ちょっと海外のフォーラムの方に聞いたら、兄貴それマグだから貴重だぞみたいなガリ DM で売ってくれねえかみたいな結構希少で、サイズが16、17なんですけど。あ、前後いけなんですねこれ。はい、本当はちょっとなんかこっちの方がでかいですねやっぱり。
もともとエリーゼ15、16あってはないんですけど、本当はもともとエキシージとそのスポーツエリーゼ用のホイールらしい。いやでも全然ホイールのハウス自体はそんなめっちゃちっちゃいわけじゃないんで、ちょうどパツパツでかっこいいなっていう、でこれあれなんですよね、PCD が超特殊な 95.2 知らねえよそんな数字はっていうねあとこれだ、ここが気になる、基本的に対抗の AP かなんかが作ってるやつが元からついてるんですね、これ。そうですね、AP がフロントについてて、リアがブレンボの、これリアブレンボなんですか？ブレンボです。そうなんだ。軽い車だからこそあんまり効きすぎても ABS がすぐ効いちゃってね、全然止まらないし、ちょうどこれぐらいがいいんじゃないかなって。なるほど。であとここやっぱここかっこいいですね。やっぱこの後方のエンジンはここがねえぐられてて、これもあれですか、ドアも FRP なんですか？これ FRP です。やばいっすね。でもちゃんと死なないように開けると、どうやって開けるんでしたっけこれ。押す、そこね。すみません。そう死なないようにちゃんとここも分厚さがあって中にアルミのバーが入ってる。入ってるんですね、ここに。そしてここのもうバスタブ形状ですね、これはね。S2 よりここが高いですね。ちょっと高いですね。高いですね。だってもう脇ぐらいまで来てますもんね、これ。ハンドル脱着式にすれば乗りよりそんな苦じゃないんですけど、取り外せないとだいぶ乗りよりは、いやだいぶというかもうほぼ不可能じゃないかっていうぐらい大変です。あとこれ何色なんですか？ライトグレーメタリックじゃないかなってちょっと分かんないんですけど、そうですね、なんかグレーとシルバーが混じったようなね気に入ってます、色はね。いいですね。なんかあんまりいない珍しい。あとお尻、だから個人的にお尻の方が好きかもしれないですね、これ。可愛い。S1 はそうですね、お尻好きって方がね、なんかこの4灯とプラスこの真ん中からこうニヤッとした感じで出るね、超可愛い。ちょっと右後ろを引っ掛けて輪止めが内側に引っかかって、いやこれ気づかないで割れちゃって、だってこれ低いっすもん、めちゃくちゃマフラーも真ん中から1本が出てて、多分ステンのマフラーがついてて、あとはやっぱりエンジンですか。じゃあちょっとエンジンいきますか。もうはいいいよ、ドンと。これ結構みんなやりたいんじゃないですか、やっぱり。ロータス乗りの方は結構気になる方多いですね。で多分そんな組んでから時間経ってないんだろうなって感じ。そうですね、多分2年か3年ぐらい前に前のオーナーさんが、TK スポーツさんっていう、大阪の方にあるショップさんで載せ替えて。すごいですね。やっぱこのサイズ、もともと何リッターのエンジンが乗ってるんですか？もともと 1.8 の直4の、ローバーの K シリーズっていうエンジン、200cc も上がってるし、ね、6速になってるんで釜も大きいでしょうし、あと壊れないですね、多分ね。壊れにくいでしょうし、あとエンジンルームが本当パツパツです。もう目いっぱいだと思いますいろいろ配管ワンオフで作り、でここのミッションマウントとかも全部これ、ね、ジュラルミンでワンオフ化してやるんだろうなって感じなんで、これもうリジットじゃないですか。もう、相当硬そうだな。結構硬いと思います。でインマには DC5 が使ってあって、ほとんど中身はノーマルみたいで、ロータスで K20 乗せる中でも一番落ち着いてるんじゃないかなって。駅マニとかはかなりやっぱりこうね、ぐっとこっち側にというか平べったくね作ってないと当たっちゃうんでしょうね、絶対ね。かっこいい。やっぱこれみんなやりたいでしょ。やってる方少ないと思いますね。てか金額的にも結構かかりそうじゃないですか。 S1 に K20 乗せるっていうと、350万から。おお、結構するな。色仕様によって上がったりって形で。今コンピューターは何使ってるんですか？純正の基板追加の。追加できるんだ。そうですね。であとこの辺ちょっと多少荷物が乗るという。結構乗ります。1泊2日ぐらいだったら全然。確かにいけますね。素晴らしい。でこれも FRP のカウルになってるんですね。もうなんか軽さっていうか、もうカートみたいな、なんかもうカートこれ作りがもう全部レーシングカーの作りしてますもんね。フォーミュラーみたい、本当に。で助手席ももうこんな感じですもんね。何もない。何もないです。助手席の人はもう座っておいてくださいみたいな乗ると結構足伸ばせるんで。そうなんですね。いとこが言うには結構快適だって言うんですけど、ちょっと快適じゃねえだろうと思うんですけど多分ね、それね、デフォルトがおかしいですね下とかは本当にエアコンもないし、センターコンソールがあるわけでもないですし、なんもないです、ね。初代は本当逆にそれが下手なものつけない方がいいって多分考えなので。いや間違いないですね。軽そうだな。これ今重量的にはどれぐらいなんですか？20リッター入った状態でこの前 TI さんに測ってもらって790。800切り？でもこれでも重い方で一番最初の頃に生産されたモデルは690キロとか700キロぐらい。じゃあ100キロぐらい重くなってるんですね、それから。この多分 111S からは多分10キロだか15キロぐらい重くなってって形で。すごいですね。もうなんか全部アルミですもんね。なんかドアヒンジまでこうでっかいもうアルミを使ってあるんで。
でダッシュボードなんてもうほぼペラペラじゃないですか。ペラペラです。ちょっと運転席見せてもらうと相当乗りづらい可能性あり。これあれですね、足をまず足を入れてから、よいしょ。これ本当どうやって入ってます？いつも両足入れてます？足今そう片足ずつって感じですね。本当ですか？これ両足入れてこうやらないと。どこ持ってます？もう着座位置が異常じゃないですか。もうメーターとかほぼ必要なものだけ。8000しかメーターないんですけど、8000以上もある。確かにこれレベル何回転にしてるんですかね。8600らしいです。すげえ。もうあとはファンしかないですね、この辺もね。ヒーターだけあるんだ、であとは気持ち程度のオーディオの。聞こえないですけどね。これちなみにちょっとエンジンフード閉めてもらっていいですか？あ、意外に見えるですね、後ろ。意外にエリーゼは結構見えますね。まあこれぐらい見えてくれたら、じゃあちょっとエンジンかけていただいて。マウントがマジでリジットだ。これ硬いです。これって今もう後ろに下げてる状態ですか？こうシート限界かもしれないです。限界ですね。あんまり後ろに動かなくて、で前もちょっともう目いっぱいで。前ももうこうですもんね。だからこういう感じの運転なんだろうな。もう足をこう開いて、であとね、このペダルも本当に後でレーシングシューズ履きますけど、足これもうダメっすね。これこうなっちゃうですもんね。こう一緒に踏んじゃうというか。スマホのスタンドのあれも本当取り付ける場所がなくて、ないっすね。本当だ、3D プリンターで作ってある。挟み込み作っていただいて。ミッションもこれもうほぼ CAE みたいな。はい、すごい。もうリンケージ丸見えですからね。何も変えてないですよね、これ。何も変えてないと思う。すげえ。まあでも多分リンケージはうまく K200 のやつがこうリンクされてるんでしょうね。結構大変みたいで。それ300万かかるわけ。いや楽しみだなこれ。でレスポンスは絶対いいと。意外に音はそんなに結構静かです。だいぶ静かですね。 K200 はもともと乗ってたんで、インテグラとかって大体1200キロぐらいなんですよ、車重が。相当速そうなんで、これはちょっとぜひ乗らせていただければ。はい、お願いします。はい、ありがとうございます。これもなんかロールバーみたいになってるんですね、ここね。はい、なってます。そう、ここ最後。はい。いや、これ本当に。確かに結構静かですね。マウントがうるさい。外は静かなんですけど、中はめっちゃうるさいです。中やばい。なるほどね。軽っ。でも DI さんの足結構しなやかですね。しなやかです。軽いです。めっちゃ軽いですね。ゴーカートな感じで。もうブレーキもマスターバックないんだこれ。ないです。すごい。でもなんかそんな乗りにくくないですね。乗りやすいです。すごい。街乗りも全然苦じゃなくて。うわー、独特だなこのフィール。すごい。伝わらないですね。これ運転しないと伝わらない。なんて言ったらいいんだろう。インテだ。インテだ。これいいエンジンだなマジで。あとスピードより体感めっちゃ速くないですか？速いです。視線が低いんで、なんかもう結構怖いぐらい。怖いっすよね。ゆっくり走ってても楽しめるというか。やっぱ車線変更するだけでも軽さがすごい伝わって。すごいなこれ。やっぱ800キロってなかなかないですからね、車で。いやでもやっぱフロントがめっちゃ軽いんだなって感じしますね。空力がないんでね。もう接地感ないもんな。これよりないですか？ S2 ってもっと軽いですか？どうなんですか？ S2 の方がもうちょっと重いです。重いですか？これでもだいぶ元に比べると後ろが重くなっちゃってるんで。まあそうですね、確かにね。気持ちいい。これは楽しい。これ楽しいですね。サーキット行きたいですね、やっぱりね、これはね。この前サーキット行ったんですけど、土砂降りでちょっと初心者じゃ何もできなくて。これは無理だわ。いや楽しい。やっぱこういう車もまたちょっと違いますね。なんか1100キロぐらいで200馬力とかの車とちょっとまた動き違いますもんね。なんか
軽すぎてもはやレーシングカーになっちゃってる乗り心地は意外にデートできそうな。どうにか頑張ってもらえる。どうにか頑張ってもらえば。ただもうスカート履けないですよ。履けないです。すごいわ。基本隣空気しか乗せないんで。あ、空気空気かぬいぐるみぐらいじゃない、厳しい。文句を言わないやつじゃないと。これ男子2人だともう狭いですもんね、ここがね。肩と肩が当たって、ね、肩が当たるレベルなんだ。ああ、いいな、エナペダルいいな、これ。TI さんが最近まだ作ったばかりで、今まで S1 なかったんですけど、師匠っていうかちょっと憧れてる S1 エリーゼのサーキット乗りの方がいて、その方が作ってるから君もどうみたいな感じで、なんかちょっと自分もついでに。いやでもこれは運転の勉強になるけど、一発目に乗るとこれ絶対うまくなんないわ何が正解か分かんないもんなこれ荷重移動とかほんとシビアすぎて、トルクがあるんで全然街中ゆっくり走るにも困んなくて、全然ありすぎて逆に進みすぎちゃうぐらいね。もともと乗ってるローバーのエンジンもなんか壊れちゃうとかよく言われてるんですけど、トルクがしっかりあって普通に乗りやすいエンジンなんですけど、どうしても4万キロごとにガスケット抜けしちゃうようなエンジン。そんなエンジンですか。それだけ目をつぶれば全然軽くてすごいいいエンジンなんで、結構本当の S1 エリーゼ好きな方だとローバーのままの方が。そういうこと言う人いますよね、いや個人的にはこっちの方が楽しいやっぱホンダのエンジン上まで回した時本当気持ちいいじゃないですか。これでまだノーマルなんで、ね、これからまあどうしていくかっていうのもいろいろ、これでも正直十分すぎるぐらいなんで。めっちゃ軽いのこれ、すごい。結構やっぱこれぐらいのパワーになってくるとフロントが変なところでアクセル開けると結構プッシュアンダーっぽくなるんですね。乗ってる位置がもうカートですもんカートでも全然怖くないんだよな。LSD も入ってますか。いや多分どうなんですかね、入ってないんじゃないかな。まあいらないのかな、もう軽いから。4C とかも楽しいなと思ったんですよ。4C も人気ありますね。そうですよね。またあれはねターボで気持ちよくて、でカーボンモノコックで作りの車が価格で買えるのってすごいな。めっちゃコスパいいっすよね。ほぼ GT カーみたいなね、この辺も全部カーボンで。オートマしかないからマニュアルこだわる人だとってなるんですけど、全然でもいい車だと思うんですけど、でもそうですね、こっちはマニュアルがねあるんでね。最近結構 S1 エリーゼが中古出てきてて、400万ちょいぐらいからある、個人売だと300万後半もあるのかなって形で、若者とかにはいいんじゃないかなって。確かに、今国産のスポーツカー高くなってきちゃって高すぎる結構いい車なんで、ローバーのエンジンもショップさん選びとか間違いなければ、すごいいいエンジンで、軽いんで消耗品も減らなくて。確かにタイヤ減らなさそう、減らなくて、マジで減らなさそう。だからもしエアコンなし耐えられるんであれば、気もちょっと死にそうになるんですけど、この時期は最高ですね。この時期がもうこの時期ですね、しばらく封印してたんで、夏は無理だなこれ。すごい軽い、ほんと軽いなこれ。なんかすごい、これどうなんだろう、つくばとかどれぐらい出るんだろう。これパッと乗って4秒ぐらい出るのかな。この前初サーキット YZ に行ってみて、大雨だったんですけど、でもその憧れてる人はつくば行って練習しないみたいな言ってくれて、ぜひ気持ちいい。そんなにね、ただライントレースしてるだけ、ライントレースしてるだけなのにめちゃくちゃ気持ちいい。カーブしたりブレーキしたりとか、あともう電子制御という制御が一切ないじゃないですか、もう ABS もないですよね。ないです。マスターバックもないし、だからもう車と人馬一体感マックスでもサーボないんですけど、そんなに使いにくいなって別に思わなくて。いや全然そうですね。慣れれば全然逆に使いやすいぐらいなのかな。確かに。いやこれはね、最近現代の車ってもう簡単に速いんで、ちょっとブースト上げてピッとアクセルを出るだけでも結構いいスピード出るんで、こっちはもう自分が操らないととか、こいつを速く走らせるぞっていう、この自分も車も頑張るみたいな話最近結構ね、ドライバーがもう頑張らなくても速いのが多いんでだ
だからポルシェとかもまあ正直車が速くてオーナーは別に電子制御フルで入れとけばそこそこタイム出るしみたいな感じなので、こっちの方がちゃんと走らせないとタイム出なさそうだなっていう。練習にはなりそう。いやめっちゃ練習になる。まあ本当にタイヤ代が安いとかブレーキ代が安いって超大事じゃないですか。92の M3 とかでも18で295剥がしたりするとやっぱ1回タイヤ交換で15万とか20万とか050だと30万とかってなるとなかなか気軽にアタックできないですよねやっぱりね。フロントも195のリア225なんでそんなに高くなくていいっすね。気持ちいい。マフラーも爆音すぎると多分うるさすぎて運転できないんだろうな。家帰ってきても家族に気づかれないぐらい静かなんで、逆にすごくないですか、こんなに駅間にからマフラー近くてこんなに消音してるって。だからすごい、最初からこれなんですけど、いいなと思って。すごいっすね。こういうコーナーも夜気持ちいいだろうな。めっちゃ気持ちいい。いいな。こういう車やっぱ一家に1台必要かもしれない。S1 エリーゼどうですか？ S1 いやいいと思いますよ。S2 の方がやっぱ高いですか？ S2 の方がちょっと高いかな。でも S1 のエリーゼあんまり答えが出てなくて最近ようやく出始めて、ちょっと高いんですけど、440-50とかで今出てますけど。本当ですか？ S2 のエキ CG の S 欲しいなって思ってました。やっぱスーチャー最高だなと思って。いや言いますもんね。やっぱもうパワーもあるじゃないですか。これも十分あるんですけど、あといろんなパーツが出てるんで困らないです。そうですよ。気持ちいい。ちょっと加速しただけなのにめっちゃ気持ちいいこれ。すごいなこれ。すごい速度出てるなと思っても大して出てないんですよ。いやそうなんですよ。あれっていうね。気持ちいいなこの車。わあすごい。足収まりいいっすね。エキシージシリーズ2のエキシージにはない感じですね。多分あっちって1001トンぐらいありますもんね。普通のエキシージは900キロ台かな。そうですよね。980とかだったと思うんですよ。そうですね。で 4C も楽しいですけど 4C って確か1200ぐらいあるな。S1 だと普通のだと700キロちょいとかなんで、これとはまた違った感じかもしれないですね。やっぱ車重ってこんな楽しさにつながるんですね。これでまだ軽量化しないんで。いやこれ軽量化したらやばいでしょ。偏ってんのかな。どうなんですか？そうです。減ってくるとつけなくなります。そうっすよ。今つけてない。そっか。この前もサーキットで減ってきたらつけなくて、燃料タンクが対策品とかが出てるんで、それに変えれば容量増えてまた軽くもなって、多分偏りもなくなるかもしれないです。なるほどね。これからまだ何も軽量化しなくて、下手したら重くなっちゃってるんで、軽量化して頑張ってみたいです。いい車だなマジで。なんだろうこれはなんかこの楽しさも唯一無二感ありますね。ロードスターとかとまず全然違うというか、重心高がもうめっちゃ低い。めっちゃ気持ちいいこれ。やばい。でももうこれ乗っちゃうとこのエンジンじゃないとちょっと僕のデフォルトの S1 がこれになっちゃったんでちょっと厳しいっすね。ノーマルを買うのが。これ4スロとかにしたら最高でしょうね。そうしたらそうですね。いやー気持ちいい。最高。いや楽しんでもらえてよかったです。いいな。このブレーキに慣れちゃうともう普通のブレーキ踏んだ時柔らかくなっちゃうなこれ。使いやすくて結構全然使いやすいです。やっぱブレーキってやっぱなんだろう結構大事じゃないですか。フィーリングとか大事ですね。
当に気持ちいいな。これ400万ですか？まあでもエンジンのそうですね、S1 だとどちらかというと B の18とかの世界の方が、合ってるって方も結構多くて、K20A は逆に珍しいかもしれないですね。でも車重ってそんな上がってない気がするんですよね。どうなんでしょう。そんなに30キロやっぱ上がっちゃうのかな。15とか10とか多分上がっちゃうんですけど、でも壊れなさとか考えれば全然。そうですよね。あと軽型はいろいろエンジンのパーツいっぱいあるからな。やりたい放題ですね。ほんと超やりたい放題ですよ。カワセでめちゃくちゃハンドルがね、やばいっす。ステがやばい。最近こういう車乗ってないからダメですね。ちゃんとこういう車は頭に1台は所持はしとかないと後ろがわからん。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。いや、これ楽しいな。これやばいっすね。やばいっす。これ K20A がデフォルトになっちゃってるんで、これ以下だとちょっと刺激が足りないかもしれないぐらい